どうもクーピーチャンネルです。この新型アトレキャンピングカー仕様にエアコンがつきました。このアトレ最高にワクワクするモデルになりました。以前紹介したマリナ RV さんの新型アトレなんですが、その時にデメリットで挙げさせてもらったエアコンがない、換気システムがない、ソファーが硬くて座り心地よくない、こちらを改善してくれたモデルになります。今日はその部分を重点的に紹介します。まずはこのアトレキャンピングカー仕様、簡単に特徴をまとめました。名前がマリナ RV ベースクーラーモデル、ベースがダイハツ新型アトレ CVT ターボモデル、走りが K の中ではトップクラスです。電動ミラー、電動スライド、内装が対面レイアウト、常設ベッドモード、2人眠れる全面ベッドモード、軽自動車の4ナンバーで車検は2年に1回です。詳細の内外装リンクは概要欄に貼っておきます。今回エアコンがついた以外に豪華装備がついたので価格が450万円となっております。安くはないんですが、このアトレ他にはない装備がたくさんついているのでかなり面白い車です。その辺をお伝えします。まずはエアコン、 DC12V エアコンがつきました。それでは早速スイッチつけていきます。ここで温度が設定できます。風量は6段階選べます。このエアコン取り付け配管がかなり狭いので大変やったそうです。このスペース全然出てないですよね。秘密はこのキャンピングカー業界初のリアクォーター、こちらにあります。こちらのリアクォーターはまた後で詳しく説明します。現在の消費電力は約 620W です。ソーラーが今 50W ぐらい入力されてますんで 670W 消費されてます。風量は弱で設定温度は20度です。こちらの DC12V はインバーターが内蔵されていないのでオンかオフだけになります。なので消費電力はほとんどついてないゼロの状態か 600W、700W ぐらいの大きめの消費電力になります。車内この距離ですね、1mもないぐらいで座っていって弱だったらそんなに音は気になりません。アプリで騒音レベル調べると約 57dB です。このまま強にしてみます。かなりうるさくて 74dB です。風量を最大にすると会話するにはもう声を張り上げないといけないぐらいうるさくなりました。ただ風量を小で使うなら問題ないレベルだと思います。ちなみに隣だと 59dB、 駐車場一つ分開けて測ると 56dB です。昼間だったらもう全然気にならないレベルです。夜中静かなとこだったら真横じゃなくて1個開ければ大丈夫かなという感じです。ちなみにジャンボジェット飛行機が飛び出す時の真下のデシベルはすごい迫力でした。約 85dB でした。電源なんですけど、以前はここにポータブルバッテリー積んでいたんですけど、このソファーの下にリチウムバッテリーが内蔵されました。容量は 200A です。インバーターもこの中に入ってます。バッテリーモニターはこのエアコンの下についてます。天井には 200W のソーラーパネルが搭載されてます。アトレといえばこのサイドの窓がポップアップ式で全開にならないのが車中泊ユーザーには使い勝手悪かったんですけど、このリアクォーター2枚モデルでその弱点が解消されました。はい、中からなんですけど、こちらが助手席の後ろ側は以前のタイプのままです。こんな感じで引っ張って開くんですけども、こんだけしか開かないですね。こちらが取り付けられた窓です。これ FRP ですかね、しっかりしてます。こんな感じで開くことができます。そしてこちらなんですけど、少しだけ開けた時はこんな感じで間に入れると少し開きます。そして閉めて、これが網戸ですね。で下からが
シェードになります。今までハイエースなどはこういった窓があったんですが、 K のこのコンパクトさ、男心くすぐりますね。このリアクォーターなんですけど、こちら側はサイドの方1枚だけはステージ21さんと共同開発したそうです。こちらの2枚モデルはマリナ RV さんだけということです。これね、かなり精密に作られてるんですよね。開ける時とかも干渉しないんです。こんな感じで少しだけ出っ張ってます。これで車幅から出ないようになってます。このほんの少しなんですけど、軽自動車からするとすごく狭いんで、中の体積を有効的に使うことができます。ビルダーさんから極秘情報を得たんですけど、こちらの後ろの部分ですね、ここにまた何か考えているそうです。これは楽しみです。ちなみに反対側はそのままです。そしてもう一つの目玉、こちら換気扇を助手席の窓に取り付けることができます。こちら開発にかなりコストがかかったようです。これ FRP 製で、ここにバッテリーがあって3つ換気扇ついています。でこれは AC コンセントから充電できます。それでは取り付けてみます。まずは窓を開けます。でこちらの換気扇を先にこうやって上にはめます。そして窓を上に上げます。ちょっと閉まらないですね。ちょっと押してあげたら閉まりました。そしてここのスイッチをオンにします。でこれで強弱を3段階変えます。ここから空気を吸って外に排出します。窓を網戸にしとけばここから空気を吸ってくれます。そうするとここから空気を吸って助手席の方にこの流れができます。でここで車中飯とかしてもそのまま空気流れると思います。今日なんですけど、この新型アトレエアコンモデルで車中泊してもいいということなんで、ここでステーキ焼いて換気能力調べたいと思います。マリナ RV さん、許可ありがとうございます。この換気扇を貸しているバッテリーなんですけど、これモバイル式なんで充電しないといけません。ここに挿してで AC で充電します。でこれは車のシガーソケットですね。そこから安いインバーターをかましてコンセントを使えるようにすれば走行中に充電できると思います。こちらの収納が以前ポータブルバッテリーを置いていたのでありませんでした。こんな感じで開きます。結構奥まで入りますね。上にはコップなどが置けるようです。その他はこのリアの上部と以前もあったここの収納ですね。これが冷蔵庫に変わりました。この冷蔵庫はインバータースイッチつけるとこんな感じでもうコンセントにつながってますんで電源がつきます。そして冷蔵庫の後ろ、ここも収納です。今現在は撮影機材を置いているんですけど、まあまあなスペースがあります。あとは変わらずセカンドシートの下と運転席の上、オーバーヘッドコンソールがあります。その他にこのソファーなんですけど、以前デメリットで少し硬いと伝えたんですけど分厚くなりました。170センチの自分が座っても天井につかないぐらいの厚さ、ギリギリのところ攻めてくれました。そして入り口、ここにメインの主電源オンオフスイッチつきました。これは買い物の時とか荷物を後部座席に置いたりする時に重宝しそうです。いやー、男のワクワクが詰まった軽バンコンになりました。これで秘境に行って温泉に入って車中旅行きたいです。新型アトレクーラーモデル1日触ってみて感じたメリットデメリットなんですけど、クーラーついたのにほとんど中のスペースが犠牲になってないのすごいですよね。室外機はスピアタイヤの場所、ここに入ってます。ポータブルクーラーなどはかなり場所取るしここまで冷えない。ちなみに今日は34度、多分ここアスファルトなんで37度ぐらいいってると思います。少ししか試しませんがそれでもキンキンに冷えてました。でちなみに明日ですね、さらに温度上がります。明日の日中しっかり温度測って検証します。前は気づかなかったんですけど、いろんなテーブルポールタイプ触ってみて、これ本当に簡単に設置して撤収もしやすいです。まずテーブルを取ってここなんですけど、このまま回すんじゃなくてここを外します。こう回して、あとはこれをこれでくるって回すだけなんで簡単に外れます。これは本当便利です。
現在納期が7ヶ月です。コロナの影響でベース車両が遅れているそうです。それでも7ヶ月はキャンピングカーではかなり早い方です。エアコンのついていない軽キャブコンハイエースキャンピングカーも手に入る価格です。少し躊躇する値段ですね。ただ住んでいる地域や駐車場問題、運転に自信がなくコンパクトな方がいい方はピンポイントで突き刺さる車だと思います。 CVT ターボの軽自動車でエアコン付きはそのくらい魅力的ですね。この換気扇はかなり魅力的なんですが、取り付け何回かやったんですが一発で取り付けられませんでした。デモカーだからかもしれません。あとつけっぱなしにしておきたいので、ここ空いている状態が気になりました。虫とか冷気が逃げます。また改良されるのを期待したいです。ここが冷蔵庫入ることによって収納なくなりました。そしてここの上部の収納もシェードでほとんど埋まってます。前車中泊させてもらった時はこの冷蔵庫もなくシェードもなかったんで気づかなかったんですけど、こんなにも収納スペース減ると荷物を制限しないといけません。シェードが結構枚数あります。リア1枚、サイド1枚、そして運転席、フロントウィンドウ、助手席、ここをカーテンなどにすればかなり傘は減りそうです。ただ断熱が減るので悩ましいところですね。あとはここの冷蔵庫いらない方は取ればかなり収納スペースが増えます。ただやっぱり冷蔵庫欲しいですよね。キンキンに冷えたビール飲みたいです。このクーラーがついたのでキャンピングカー専用の暖房 FF ヒーターがあれば一年中快適に過ごせるんですけど、オプションでも FF ヒーターが取り付けられません。もうスペース的に厳しいんでしょうね。しょうがないですね。ただ電力がかなり上がっているので電気毛布などはいくらでも使えそうです。なのでそういったものを使えばカバーできるかもしれません。あと気になるのが走行モードからこの車中泊モード、ソファー展開やこの換気扇設置、どのぐらい時間かかるのか今日の車中泊で実際にタイム測ってみて試してみます。このシェードもありますしね。そして車中泊で一番試したいのが 12V エアコンです。ターンエースではありますが K でこのエアコンは初めてです。明日35度を超える日中でも冷えるのか、下手したら晩婚は50度いきます。リチウムバッテリー 200A で何時間持つのか、1泊2日大丈夫なのか、または2泊3日持つのか。そして騒音です。実際に体感してみないと分かんないこと多いんですよね。以前タウンエースで 12V クーラー体感した時は少し気になったので、アトロではどうなのか、結構頻繁にオンオフになって起動音がすると気になるかもしれません。でまた起動する時が一番音するんですよね。このアトロではどうなのか体感してきます。はい、収納完了しました。ほとんどいないですね。2個隣まで来ました。これで測定します。いただきます。